五条が虎杖に託したもの、そして宿儺の傍らにいた二人の女性の正体。ついに呪術廻戦完結。最終第271話では虎杖たち一年生組が日常の任務に戻りましたが、最後に挟まれた五条と虎杖の会話には一体どんな意味があったのか、そして宿儺の傍らにいた二人の女性の正体とは。ということで今回は五条が虎杖に託したものと宿儺の傍らにいた二人の女性の正体について徹底考察したいと思います。なお呪術廻戦第271話までのネタバレを含みますのでご注意ください。それではどうぞ。最終話となった第271話、ストーカー呪詛師に虎杖がかけた言葉とオーバーラップして、五条悟が愛弟子のですね虎杖雄二にかけた言葉がついに判明します。僕に何かあった時ついで行ってほしい意志も夢もあるよ。でも今の僕が僕の終わりだとして、みんないつか僕より大人になる日が来るわけじゃん。そんな中一人ぐらい僕のことを忘れて、僕とは全く違う強さを持つ人間がいた方がいいと思うんだ。これはおそらく第268話で虎杖が言った五条悟の遺言です。3人揃ってから開けようってなってたの。イエリさんが預かってた五条先生からの手紙、2通しかねえぞ。俺の分はないよ。俺は直接話したから。そもそも釘崎と伏黒宛てに五条が書いた手紙については同じく第268話で明かされています。五条の釘崎の手紙には自分の母についての情報が記載されてあったようです。ファンブックにて釘崎は祖母が数霊情報の使い手で術師であったこと、そんな祖母から術について学んだことが明かされていますが、母についての情報は少なくあまり明かされていません。野原ちゃんは子供らしからぬことを言ったと思えば、急にこんなことも口にする。今思えばあれも誰かの受け売りだったんだと思う。例えばお母さんとか。第125話、断片的に母の情報は語られており、釘崎は母の影響を受けていたと書かれています。よって幼少期の時点では釘崎のバラは母と一緒に暮らしていたことは確実ですが、今現在母が何を知るのか釘崎自身も知らないということは、釘崎の母は何らかの理由があって釘崎を捨ててどこかに去ってしまった可能性もあります。もしかすると釘崎の術師としての力などを恐れ、母は釘崎を捨てて消えてしまったというですね、込み入った悲しい過去があるかもしれません。最後に伏黒ですが、宿儺から剥がされた後は宿儺に受肉していた面影などが顔に傷として残っていますが、無事五体満足で歩けるまでに回復し、無力空所の適用を肩代わりした影響や宿儺が反転術式で術式をリセットし脳にダメージを負わせた後遺症などは残っていないようなので、ひとまず安心。そして五条が伏黒に送った手紙の内容は父である全員都市について綴られたものでした。よくねえよ、父親のことも。まあそっちは証拠に頼んだしいっか。第236話、五条が話したように父のことはまさに伏黒への手紙のことです。開局玉折編にて覚醒した五条に殺害された当時ですが、この件に関しては過去芥見先生が万堂小林という番組内で真実は五条の口から伝えようと思っているので、伏黒との戦いでは結局正体を明かさなかったと述べており、今回手紙という形で回収されることになったんです。この五条からの置き手紙を見た伏黒はなんと笑っています。伏黒がこの手紙を見て笑ってあるよう、おそらく遺言でもある手紙に伏黒を元気づけるような内容やいい言葉を残さず伏黒の父親を殺してしまったことを書くというノンデリカシーなところ、また言わずに墓場まで持っていけばいいのにちゃんと父親を殺してしまったことを隠す直さが最後まであの人らしいと感じたからでしょう。このようにですね、釘崎と伏黒に関しては五条は親族に関する情報を伝えているんですが、今回の描写からも虎杖にだけはまた別の側面の話を伝えていますよね。それは虎杖には虎杖らしい術師としての未来を掴んでほしいこと、そもそも虎杖にはいろんな人からかけられた呪いがあり、それにより人生が縛られる歯車という伏線がありましたよね。お前は強いから人を助けろ、お前は大勢に囲まれて死ね、俺みたいになるなよ。当時虎杖は両親を早くに亡くしており、唯一肉親だった祖父の見舞いの際に言われたこの言葉が祖父の遺言となっています。まだこの頃の虎杖は呪術世界との関わりがなかったものの、この直後に宿儺の指によって引き起こされた呪霊の襲撃から友人と伏黒を助けることをきっかけに虎杖は呪術世界に関わっていくことになります。そして高専入学時に矢賀学長からなぜ呪術師を目指すのかと言われた時にも、虎杖は祖父の遺言だというように、この祖父の最後の言葉は初期の虎杖にとって大きな目標になっていた。しかしその一方で渋谷事変で意識を失った後、宿儺が大量の非術師を殺害した後に虎杖は自分が生きていることに対して激しい罪悪感を抱えていることが強調されています。火車との戦いの時には虎杖は宿儺が行った虐殺が自分のせいで発生したと考えていたことが語られ、自分の死を望む描写がしばしば、そして212話で伏黒が長年助けたいと思っていた姉積木を助けることができると思った時にも虎杖はこう考えています。もう少しこれが終われば伏黒は大丈夫、あとは天使に宿儺を俺ごと消してもらって、獄門橋裏から五条先生
生を解放してもらう。初めからこうしていればよかったのかもしれない。あの時伏黒を助けてそのまま消えればよかったんだ。そう、基本的には虎杖の考え方は滅私、自分がどうなってもいいから少しでも人を助けたい、人の役に立ちたいという信念に基づいていることがわかります。この原因はというと、陣外魔境真珠決戦のクライマックスで伏黒や宿儺と話した内容からなんとなく想像がつきます。それが虎杖は宿儺と同じく他人にあまり共感できなかったことにあったと思われます。じいちゃんの病気は肺がんから始まったんだけど、結構早い段階で副作用が強いきつめの治療を拒否したんだ。俺は体が丈夫だからそういう治療を拒むとか、たまに聞く安楽死の話とかいまいちピンとこないというか、他人事だったんだ。俺なら我慢できるけど本人は辛いだろうなって。宿儺、お前は俺だ。知らず知らずに呪いを背負って生まれて、どんな化け物になるかは運次第だった。俺にはじいちゃんがいた。つまり芥見先生がここで表現したかったのは、宿儺と虎杖二人の異常性は常人離れした身体能力と呪術の卓越した才能があり、それらを持たない人間に対しどう接していくかが二人の大きな分かれ目だったんです。実際虎杖は中学時代はグレて日中の虎と呼ばれるほど恐れられた不良でした。ただし虎杖の認識は少し甘いような気がします。なぜなら虎杖を導いたのは祖父の和助だけではなかったから。一番分かりやすかったのはナナミンこと七海健人ですよね。渋谷事変編のダゴン戦で負傷したナナミ、直後に現れた上後からの攻撃を受けてしまい瀕死の重体となります。しかし半身をボロボロに焼かれながらもナナミはまだかろうじて生きていたんです。そしてナナミは瀕死となりながらも任務を全うすべく伏黒を助けに向かうんです。そうだな、マレーシア、クアンタンがいい。何でもない海辺に家を建てよう。買うだけ買って手をつけていない本が山ほどある。1ページずつ今までの時間を取り戻すようにめくるんだ。違う、私は今伏黒くんを助けに。しかしそんなナナミの目の前には改造人間の大群が。改造人間たちをなぎ倒していくナナミでしたが、次の瞬間ナナミの前には真人が。いたんですか？いたよ、ずっとね。その瞬間真人はナナミの体に触れており、この時点でナナミの死は確定してしまいます。灰原、私は結局何がしたかったんだろうな。逃げて、逃げたくせに。やりがいなんて曖昧な理由で戻ってきて。そしてナナミの目の前には死んだはずの灰原の姿が。灰原の指の先には地下へと突入していた虎杖の姿があったんです。ダメだ灰原、それは違う。言ってはいけない。それは彼にとって呪いになる。しかし生きがいを探し続けた呪術師は最後に呪いを残してこの世を去ります。あとは頼みます。ただこれは呪いは呪いでも虎杖に生きる目的、そして他者のことを思うきっかけを与える重要なターニングポイントとなりました。俺、ナナミンの分までちゃんと苦しむよ。そして今回も明かされた五条の遺言もナナミの話につながります。虎杖はナナミンの分まで苦しむという生きる目的は一つ追加されたんですが、依然として術師として死ぬ、歯車として役割を終えることにこだわりを持っています。きっと俺は大きな何かの歯車の一つに過ぎないんだと思う。錆びつくまで呪いを殺し続ける、それがこの戦いの俺の役割なんだ。これは第132話で虎杖が真人に向けたセリフですが、第157話で秤を説得する時にも語られています。俺は部品だ、術師が呪いを払うため払い続けるための部品。この考えは死滅回遊中もずっと虎杖の中では一貫してあったものです。しかし先ほど話したように宿儺との戦いでは宿儺に一緒に生きようと言ったり、伏黒にお前がいないと寂しいと言ったり、虎杖の中には確かに自分は人と違うけどそれでも誰かに寄り添って生きていこうという意志が芽生えているんです。その大きな鍵となったのが五条からの遺言だったんです。もう五条悟とかどうでもよくない、未来の話だよ。ユージにはそう思っててほしくて、期待してるよユージ。虎杖は一串系から自分を救った恩師五条との会話を通じ、人とは違う体や能力感性を持った自分でも罪を背負ったまま生きていこう、亡くなった人たちの意志は継ぎつつも自分自身の考えで他人に寄り添い生きていこう、このように自らの歯車としての役割から抜け出し、一人の人間虎杖悠仁として未来へ生きていく、こんな意志を固めたからこそ伏黒にもそして宿儺でさえも寄り添い、その結果未曾有の危機を人間の意志を持って乗り越えることができたんです。一方呪いの王としての矜持を優先し、虎杖悠仁の慈悲を否定し、魂が消滅した宿儺ですが、なんと渋谷事変以来となる真人と再会します。真人のセリフから推測するに、呪術廻戦の世界では魂は全て輪廻し後から転生することが語られています。そして魂に干渉する術式を持つ真人はどうやら人間の魂の輪廻のサイクルに干渉できるようで、死後宿儺の魂を見つけ出し会話する機会を得た。そして真人がこのように死後の魂に干渉できることに関して
ては、実は過去に示唆するような内容が描かれています。人が恐れ忌むし、だがその向こうにもまた人が佇んでいる。人にとって死は鏡。真人はその鏡そのものです。第116話。花見によって語られたこの言葉は、極めて抽象的で当時は理解できなかったんですが、物語が完結した今、なんとなく言いたいことが見えてきたのでまとめると、まず死の向こうもまた人が佇んでいるとは、人は死亡した後でも魂が輪廻し転生することを示唆しています。人にとって死は鏡とは、今回の宿儺がそうであったように、人は死亡してから自分の生前の行いを振り返る時間が設けられる。どこで間違いを犯し、どのような生き方をして死んだのか、その答え合わせができるからこそ死は鏡というわけ。そして鏡を通すことで自分自身がよく見えるように、死ぬことで生前の自分の生き方を振り返ることができるんです。そして真人は鏡そのものっていうのは、今回のように真人は魂に干渉する術式を持つため、死亡した後魂が己の生前を振り返る瞬間に立ち会えることができる。今回のこの現象を指した言葉だったんです。そして宿儺と真人がいて、宿儺が幼い裏梅と去っていくこの循環する魂の通り道、皆さんどこかで見たことはないでしょうか。そう、記憶に新しいかと思いますが、鬼滅の刃遊郭編で上弦6牛太郎ダキが死後に訪れた闇の中です。この空間は古来から日本では読み地や読もつ平坂と呼ばれていて、聖者の住む現世とですね、死者の住む高い、すなわち読みとの境目とされる坂、または境界のことを意味します。具体的にはイザナギがイザナミに会うために読みの国に向かった時や、大国主が妻のスセリピメと共に久能から与えられた試練を克服し、根の国から脱出する時に通っているのがわかります。そんな読もつ平坂は呪術廻戦の世界ではどのような存在かというと、生と死の狭間、つまりですね、彼岸へ至る途中の道であり、各々のイメージが具現化する場所とされています。例えばジョーゴが風雅を受けた直後に花見やダゴンと再会し、宿儺と会話した場所、五条悟が世界を絶つ斬撃を受け、下等七海、灰原、矢賀と再会した空港、鹿島ガイド時代の荒野で老人に戻り宿儺と会話した空間、この辺りはみんな呪術廻戦版の世持つ平坂だと思われます。術師との戦いの最中、稀に相手と繋がることがある。この現象は呪力が人間の感情由来であるための副作用のようなものだと俺は考えている。宿儺はジョーゴや鹿島との会話のことを指し、呪力で相手と繋がることがあると言っています。鬼滅回遊のシステムから呪力と死後の世界、すなわち彼岸が密接な関係を持っていることがわかりますが、このことから死に向かう世持つ平坂にいる人物と呪力で一瞬繋がる、このような理屈になるんです。そして真人はそんな世持つ平坂にいる状態で、自身の術式無意天変の魂に働きかける効果により彼岸に行くのを必死に抵抗している状態、このように考えられます。では真人は宿儺と出会い、どのようなことを語ったのでしょうか。まず真人が宿儺に問いただしたことは、お前は自分の快不快を生きる指針にして生きてはいなかったんじゃないかという宿儺の本質をえぐり取るような真人の質問でした。つまり宿儺は口では自分の好き勝手に生きる、他人は生きることの暇つぶしと語り、自由奔放に唯我独尊に生きていたんですが、本心ではとある目的のために生きていたことを真人は実は見抜いてたんですよね。真人のこの読みは実際正しくて、宿儺はなぜ呪物となってまで時を渡ったのか、その理由が実はですね、今まではっきりしておらず、またですね、宿儺は性に執着がないような素振りを見せていたんですが、実際に第268話で死にかけると虎杖のことを大いに怯えていたりと、言葉と行動に実はですね、これまで矛盾があったんです。このように呪いの王の本質を見抜けたのは、真人は人の呪霊で人のことを熟知しているからなんです。そして真人は宿儺の真意っていうのは復讐にあったと指摘するんですよね。それは宿儺の双子の片割れを取り込んだことによる異形化、そして忌み声の差別から来るものです。第257話で語られている通り、宿儺は飢えていた母から生まれていて、おそらく社会的な階級は高くなく、貧しい暮らしを余儀なくされてきました。さらには四本腕という異形のせいで、宿儺は周りから差別され忌み嫌われていたんだと推測できます。よってですね、宿儺は自分が生き残るためには強くなるしかなかったんです。そしてそんな宿儺自身を迫害してきた人間に対し、宿儺はある種の恨みを持っていた。真人はこんな宿儺の心の底を見抜いたんですよね。しかし同時に宿儺は今の呪いとして生きる生き方と、実はもう一つ人として生きる生き方が残されていて、宿儺はですね、自らの恨みと呪いを抑えきれずに、人としてではなく呪いとして生きる道を宿儺は選択したんです。こうして呪いとして生きてきた結果、現代で虎杖に敗れてしまったので、自分の生き方が間違ったのではないかと、ここでですね、宿儺はですね、初めて自分の生き方に疑問を
投げかけるんです。人として生きる虎杖に呪いとして生きてきた自分が負けたことで、スクナは虎杖の言葉に真の意味で耳を傾けられたんですよね。つまりスクナっていうのは自分を倒してもらうことで自分の呪いとしての生き方が間違っていたと証明して欲しかった寂しい人物なんです。よってスクナは自分を実力で倒してくれるものを探すために賢者と呪物家の契約を結んだと考察できるんです。全てありえん話だが、負けたのならば死んだも同然、死体をどうしようと貴様の自由だ。このように解釈するとスクナはですね、残虐非道な呪いの王とはいえ敗北すれば自分の生き方が間違っていたと認める器の広さがあり、次に転生して現世に生まれ落ちる時には宣言通り呪いではなく人として生きる道が残されているでしょう。また今回泣いている幼少期の裏梅を肩に寄せるスクナの姿が描写されています。このコマを見ると裏梅もスクナ同様ですね、人を調理するという才能上に差別されていて、スクナだけがその才能を認めてくれたので裏梅はですねスクナに付き従っていたと考えられます。また余談ですが、幼少期の裏梅とは反対にとある女性の後ろ姿が描写されました。このコマに映されている女性は平安時代のスクナと大きな関わりがある人物であったのでしょうし、スクナが生きる道として2つ挙げたもののうちのスクナが選ばなかった方の道であると思われ、高い確率でこの謎の女性はスクナを人として生きる方向に導こうとした心優しい人物であると読み取れます。では一体この女性の正体は何なのか、いくつか考えられます。まず一つ目に天元という説。天元が進化する前の見た目については第23巻の挿絵で明かされていて、長い白髪に寝癖がかかった女性でした。今回の最終話で描写されたこのコマの女性は白髪じゃないんですが、このコマをよく見てわかる通りですね、天元である可能性は少しさすがに薄いです。そして二つ目に天使であるという説。平安時代の天使の見た目は実は不明で、この後ろ姿の女性こそ天使である可能性もあります。天使はスクナのことを打天と呼ぶほどある程度関わりが深い人物で、平安の世では天使はスクナをどうにか人として生きる道に導こうと努力を尽くしていましたが、最終的に裏切られ呪いとしてスクナは生きることを決意、その憎しみが転じてスクナを打天という異名で呼ぶようになったと考えれば辻褄が合いますよね。そして三つ目に賢者であるという説です。賢者の性別も不明ですが、一人称が私であることや虎杖香織を乗っ取って子を産んだことから、実は元の性別は男ではなく女性であるのではないかという線も大いにあり得ます。よって後ろ姿の女性は平安時代の賢者であるという可能性もあり得るんですが、賢者が少なお人として生きる方向に導くっていうのは考えづらく、賢者の性格を考慮すると可能性は薄い。そして4つ目が、これが本命ですが少なの母であるという説です。今回の女性の正体が少なの母ならば、おそらく息子である少なに愛を与えていたと思われ、少なを人として扱っていた相手として適しています。結局この女性が誰かということは明言されず、読者の想像や解釈に任される形で終わりを迎えました。よってこの女性は少なの愛の象徴であると読み取れます。結局最後の最後まで明らかになることはなかったスクナと裏梅の関係やその過去。ただし芥見先生は最後の最後で僕たちに特大の推理材料をくれました。そもそも裏梅はスクナの依頼現世に何の未練も残していませんでしたよね。終わりだ。スクナに付き従っていた裏梅は主君であるスクナが倒されたことでなんと後を追い自殺、自身の光る情報で首を凍結させそのまま切断し死亡。裏梅が思ったよりも冷静にスクナの死を受け入れ、当たり前のように後を追って自殺したことはかなり衝撃的だったのではないでしょうか。やっぱり裏目が呪物化していた理由は絶対的な存在スクナに付き添うため、それだけの理由で千年の間ですね呪物化して過ごし、主君であるスクナがいなくなれば当然のように死ぬ。裏目の異常なまでのスクナの執着は常軌を逸しており、やっぱりスクナと裏目の関係は単なる付き添いの料理人射程なのではなく、もっとより深い関係性。しかし一体どんな過去があったらスクナ至上主義と呼ばれるほどまでに強靭できるのか。そこで今回ですね、大泣きしている幼少期の裏目とおもしき人物、ポイントなのはスクナが大きな分岐点があったと考えているところで、片方に女性、そして片方に裏梅がいたことです。女性側が人として生きる選択の象徴であり、スクナがそちらを選ばなかったということならば、裏梅の方を選んだことで呪いとして生きる道に進んだことを指し示しているように思います。この状況に似た場面を呪術改正の読者の皆さんなら見たことがありますよね。そう、ゲトウスグルが耳七を助け集落にいた112名を皆殺しにした闇落ちの場面です。この瞬間からゲトウは最悪
役の呪詛師として恐れられたわけですが、このエピソードとスクナと裏梅の過去が類似したものという前提に考えると次のような過去が想像できるんです。スクナはもともと強大な呪力を持った人間だったが、同じく優秀な術師であるはずの裏梅が虐待迫害されている場面に出くわし、そこにいた人物を皆殺しにして裏梅を救う。この結果スクナは弱い人間たちを虫けらと見下すようになり、そんなスクナを人々は打点と呼び恐怖。この出来事から裏梅は耳七にとってのゲトウと同じくスクナを至上の存在として崇め、スクナこそ人生の全てとなった。多分に妄想も含むんですが、作中に散りばめられた伏線を総合的に考えるとかなりいい線いってるんじゃないかなと思います。こう考えるとスクナは圧倒的な自己、他を顧みない災いと称されながらも、他人より強く優れた人物が虐げられず好きに生きられる時代を勝ち取るため、そして弱い者が強い者を迫害する、ある意味では不平等な世の中を変えるために恨みを原動力に戦った。歪んでいる者の彼なりの正義信念に従って生きてきた悲しい存在だったのかもしれません。つけばたちまち崩れてしまう生き物が長く幸福で会いたいなどどうして口にできる。貴様らは身の丈に合った不幸を生涯噛みつぶしていればいいのだ。つまり虎取に対して吐き捨てたこの言葉の意味は、力を持たないくせに強者を虐げて繁栄する弱い人間たちに対する迫害された強者の強い怨嗟の声だったと捉えられます。故に弱いくせに何度も立ち上がってくる虎取をどうしても認めるわけにはいかなかったものの、最終的に自分を打ち倒した虎取に敗北を認め潔く消滅を受け入れた。どこまで行っても孤独な強者、それこそがスクナという人間性を表していたのではないでしょうか。という感じで考察してきたんですけども、皆さんどう思いますでしょうか。ぜひともコメント欄に記載してもらえればなと思います。